平成16年のことであります。その年はですね、台風の上陸がですね、10個あったということで、平年よりもですね、かなり多い。その10個のうちですね、6つぐらい、徳島に影響出ております。この時はですね、まだ本土を直す前だったんですけども、本堂のですね、瓦が一部ですね、バサバサーと落ちましてですね、台風が来るたびにですね、そこをすぐに直せないんで、少しずつ落ちていくんですけども、さすがにその6つ目の台風が来た時にはですね、もう落ちきってしまってですね、全く瓦も落ちないと。で、隣にお宮がありまして、そこなんか松の木がいっぱい生えてるわけでありますけど、それもですね、台風の来るたびにですね、次々に枝とかですね、葉っぱが落ちてたんですけれども、さすがに6つ目の台風になりますとですね、かなり風雨は強かったわけでありますけども、そういう葉っぱも落ちない。